店に入って5年、せっかくうまい一粒パイ作れるようになったのに中途半端です。ああいうの営業妨害って言うんですよ、清原君。怖いってさ。徳さん、ママに泣くんだ。悪いんですか？好きなのが悪いんですか？最初のおじさん、さくらんぼみたいですね。木の前ではいつもさくらんぼみたいに作ってまったりします。消化されたチリパイが心の傷口をゆっくりと塞いでるんだ。